Pagi militar Saber Taiwan Militar Saber Taiwanミルカミ、はい、どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。ミルカミルカの皆様でございました。アンデスの音楽に乗りまして国際交流そのもの、歌って踊って楽しい交流ができました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。本当に楽しく皆様に参加していただきました。もうスノーボコリもなんてことはないね。踊ってくれた人は今夜たくさんよく寝られると思います。いろいろ忘れて本当に今日は皆様よく来てくださいました。まだまだね、次は中南米の踊りでございますが、サルサというものも用意してございますし、ペルーの民族舞踊も用意してございますので、もうしばらくお楽しみくださいませ。次にご紹介しますのは中南米のオルヘ・ペドラさんという方でございますが、これはサルサでございます。このサルサはニューヨークから始まりましたものが世界に広がっております。で、彼らは、新しいメンバーが増えたことがとても嬉しいと言っていらっしゃいましたが、舞台が整いますと出てまいります。この方はボリビアの方でございまして、ボリビアに帰るには20万円ほどお金がかかるそうで、時間はただいま26時間かかるそうでございますので、ちょっとはそっとお家に帰れないということになっています。で、舞台が整いましたらご紹介します。それでは皆様、今固い絆を交わしまして、皆様で団結を整えまして舞台の方にお揃いになります。中南米よりのホルヘ・ペドラさんでございます。グループ名ね、そして曲目はサルサでございます。もうこのリーダーの方は皆さん顔なじみかと思いますが、この舞台も初めてではございません。はい、それではよろしくお願いをいたします。ついたかな。
今原ケイラさんね、ボス、本当言うとボスなんですよ。裏方のボス、今頑張ってる。あんまり上を見ないけどね、昔はこんな細かったのよ。今ちょっとお金持ちになっちゃったもんだからね。